おむつ替えるのに。もう寝返り余裕だね。あれ、パパだね。どうだった？楽しかった？まあの家。ちょっと会ってないだけなのに、もう成長すごいしてる感覚するわ。超久しぶりに動画撮るね。ね。確か俺たち今1ヶ月以上動画出してないの。1ヶ月以上出してないのって多分、ジョンマナやって初めてなんじゃない？確かに多分そんな出してない時ないよね。ないと思う。いつも空いても2週間とか。うん。2、3週間とかだけど、普通に1ヶ月過ぎた。そうだね。まあ案件とかの動画は撮って。いや、でも案件でも1ヶ月前だよ。やば。20何日とかだから。確かにバッタバタだもんね。ね。じゃあなぜ。はい。1ヶ月間、はい、動画投稿してなかったか。はい、めっちゃ猫で、まあもうこの動画見てわかるかもしれないけど、新しいスタジオになってます。多分言い方もかつく。あとはルネちゃんの学校が始まって、あと普通になんか YouTube 以外の予定が、うん、なんかめちゃくちゃ詰め詰めだったよね。ね、そして途中で家族みんな高熱になって、またあったっていうか、まあ最近だけど、あ、見て見て、はいはい、そう、すごいね、頑張ってるね。頑張ってるの？え、今すごくない？うん、普通に起き上がってる。そうだよ、パワーがすごいね。あと少し、どうやってそれ前に行けるかな。見つけたの、それ。ひまわりってこのぐらい？もしかして？痛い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 とか言ってハイハイしてるの。ひまわりっぽいね。そうそう、この人の足、それきつくないの？なんか足の色死んでるけど。めっちゃきつかったよ。うわー、すごいすごいすごい。最近のモネのルームね、うん、一つ目はタグ名人です。確かにひたすらタグを、はい、もうおもちゃを渡しても、おもちゃのタグが気になって気になって仕方ないですね。だってさ、機嫌悪くてもさ、タグ見せときゃ静かになる。見せときゃ。そう、例えばタグどうだろう。なんで赤ちゃんってさ、そんなタグが気になるんだろうね。ね。山を置く。こうやって服とか置いとくじゃん。必ずタグまで、タグに目を。チューってやるんだよね。ね、チュー、チューはチューできる？チュー、チュー、やって受けてるだけ。そうだから1ヶ月間モネとかも撮れてなかったから、うん、そうだから動画の素材はいっぱいのあるんだけど、うん、編集して出すことができてなかったから、まあでもやっと落ち着いたよね、一旦。そうだね。でもね、ジョン君ね、 PTA なんですよ。そう、まあそんな別に忙しいわけじゃないからいいけど。でもこれから多分忙しくなるよ。でマナのことあんま映さないね。 PTA って何すんだよ。PTA のプロ、お母さんたちの気合が違うからさ、何すればいいか分かんないね。まあそうだから、とりあえず一旦めんどくさい用事も
ある程度終わったから、Vlog 再開していきたいね。うん。なんかいっぱい撮っていきたいけど。ってことで、モネちゃん、もうちょっとでハイハイできたよ、日記と。いろんな行事が重なって忙しかったけど、これから動画再開できそう、報告でした。今日マナ。マナちゃん。はい。何か起きた？絶対この時が来ると思った。何が起きた？今さ、宿題やっててさ、私はさ、モネと寝てたじゃん、さっきまで。うん。僕は宿題やって、テーブル汚いから片そうと思って。うん。ブルーの筆箱、こういう風に置いてあるから。うん。片そうと思ったら。うん。あんだけ書いちゃダメだよって言ってんのに、本当にね、もうどうしようもないよね。本当にね、あんだけ言ってんのに。てかさ、すごいんだけど。しかも何の絵？せめてまだなんか意味ありそうならいいけど。やばいべ。どうして？イーゴのランドセル話思い出すわ。ランドセル万年じゃん。これ6年生になる前ずっとこれで使わせよう。逆にね、もう恥ずかしくて変えたいって言ってもずっとそれ。本当に、なんでだろう。あんだけさ、明日マリオ楽しみで寝れないとか言ったけどさ、こんなことしてんだよ。どうする、モネちゃん。わかんない。一般の家庭がどうなのか知らないけど、いや別にこういうの OK 系お母さんなら別にまだいいんだけど、 OK 系お母さんじゃないから。そう、マナはじゃないのと、あとルネめっちゃこういうことするから、もう何回も何回も言ってたんだよね。そう、あのね、大事に綺麗に使ってねって。そうそうそう、あの普通に壁とかに書いちゃうから。そう、あの名前ペンも学校で使うものだけ以外はお家ではペン使わないよっていうふうにルールしてるんだけど、それも不思議だけどね。何が？壁に書かないでって言ってるのに書いちゃうルネ、うん、壁に、壁に書かないのに壁に書いちゃう。書かないでって言ってんのに壁に書いちゃうじゃん。そう、だからなんだろうね、彼女の目、ね、鼻水。お姉ちゃん大変だね目が合ってさ、笑うときさ、一回そっち向くのなんだろう、なんだろうね。笑う準備してんのがこっち見て嫌だわ、そんなやつね。ダチ向くよね照れてるのかな。もう本当にショックなんだけど。まあ、とりあえずマック食べて落ち着きな、うん、そんな感じでルネちゃんの小学校生活始まってますね。違くて結構違うでさ、ルイはさ毎日さ宿題やってんじゃん、うん、でもさルネはさ今日宿題はさ、うん、ないよってないわけないのよ。本当なのかどうか知らないけど毎回ないって言ってくる。うーん、ないよってなんか本当にないのかランドセルとかチェックするじゃん。そうすると本当にプリントはないのよ。ないんだ。でもここにこの山のプリントが出てくるってことはどっかに捨ててる。あ、でもこの前熱でさ休んだじゃん、うん、確かにそのぐらいの枚数だから本当になかったのか、まあ、まだ1年生だからそんな出てこないのかな、うん、このファイルがあるんだけどプリントされる、うん、でここにも落書きしてあるのね表紙に。でもなんかどうやらルネ曰くこれはもう使わない
そう、なんかもう持ってこなくていいって言われたんだけど、書いていいって言われて、まあじゃあ持ってこなくていいって言われたんだったらいいんじゃないって言って、だけどさ、多分ここに挟んであるのはこのひらがなのさプリントなわけじゃん、うん、そんな早くひらがな全部終わるわけないから、絶対持ってこなきゃいけない。自分の名前をなんか絵みたいにして書いてるから、めっちゃ訂正され されてめっちゃ、うん、ねえねえって書いてある。やだわこんな一年生。あ、でもこれめっちゃ字上手だわ。多分普通にすごい書き方を乗せれた。二行で。まあいいけどね、なんでもなんでもいいんだよ本当に。ただ元気でいてくれれば。もう常に心配してるのは、大怪我をしそうで怖いから、うん、その大怪我をしなければもう私は何でもいいなと思ってる。あとどっかで傷を得て、うん、いきなり暗い系になりそうな感じもあるから。まあね、そうだね。そういうのなく相変わらずのルネだったら全然いいわ。そうだね。あとこういうのも大人になった時なんか一人だけ光る個性になるかもしれないし。そう、なんか最近ジョンが言って気づかされたのは、なんかそのルネ結構ハサミでこう髪ちょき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 切ったり、うん、このメモ帳とかもね、さっきめっちゃここにバーってあったんだけど、私のメモ帳なんですよ、うん、で、テープとか、セロハンテープとかも大量に使う。100円ショップで買ったばっかりなのに、この1ロール使い切ってひたすらビーチビーチビーチって聞こえるから。で、あまりにもビーチみたいな感じで超ロングのセロハンテープ使うから、使えないやってこの前言ったの、うん、そしたらジョンガさんなんだっけ、もしかしてこれを機に将来なんかアーティスティックになるかもしれないし、どうなるか分からないから、もうやらせるだけやらせてあげなよって言ったのに。そう、そんなセロハンテープのやつ買えばいいんだしっていうふうに言われて、あ、確かになって思って、最近はね、もう自由にさせてるんですけど。でもね、確かにちゃんとね、工作するんだよね、セロハンテープとか。そうそうそう、めっちゃ使うけど。すごいするよね、ルイはやんないけど、ね、そう、いろんなね、バッグを作ったりするの。だからこれ、うん、やっぱ私に似てんのかな、なんかセロハンテープでなんか作ったりしたよね。いや、俺はしなかったけど、あの柱にマッキーであのテーブルって書いてめっちゃパパに怒られたの覚えてるから、多分どっちの要素も柱なのにテーブルって書いたの。そこにね、テーブル置いてあったの。あ、じゃあここにテーブル置いてねみたいな。じゃあテーブルが置いてあるから、あ、じゃあここはテーブルって書こうってなぜか思ったの。あ、で賃貸なのにテーブルってマッキーだってめっちゃパパに怒られて、もう絶対消せるわけないんだけど、もう消えるまでここで拭いとけって言われて一生拭いてた。厳しい。まあ何の個性も光ってないわ、その落書きに関しては。でもなんかさ、あ、ここにテーブルあるからテーブルって書こうって思った、その純粋に書いた気持ちだったんだ、うん、ね。だからあの時のあの幼い俺があそこに書いたって思うと可愛いよね。いや、でも嫌だけど。賃貸だからね。しかもお金ない、お金ない家族で。だってびっくりしたの思えるもん、その話で、うん、おばあちゃん家に行って遊びに来た私の友達の友達の妹、うん、がトイレ借りて帰ってきて、じゃあさよならって帰って次に誰かがトイレ行った瞬間、壁中にうんこうんこうんこやばうんこうんこうんこ、なんか置き場が多分鉛筆をトイレットペーパーの上に置いといたんだよね、no. こうあんちゃんトイレットペーパーめっちゃうんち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 、やっぱもう子供ってそういう謎な理由もなく多分なんかしたくなっちゃうな、うん、でもさ、マジでさ、それ他でやられたら困っ
っちゃうから壁とかそういうのだけにはやめてきてるからね。まあ今んところでも壁には書いてないよね。まあでも絶対書くよ。書くかな、うん、まあでもそうだったら、まあ、床に書かなきゃいいわ。壁紙はまださ。いや絶対もう今からやった方がいい、言った方がいいって。いや言うけどまだ壁にしてほしいわ。かっこいいでしょ。私マジでこの前買ったばっかのテープだからね。細っ。もうないよ。すごいね。まあこれが何かブランドバッグとかを作るデザイナーになるかもしれないし。ちょっと笑っちゃう。もうそれは分からない。みんなもね、むやみやたらにダメダメ言わないで、ちょっとやらせてあげるのもいいかもね。いや、そんな余裕ないです。その壁に落書きとかそういうのはダメって言うけど、セロハンテープ使いすぎとかはちょっとやらせてあげた方が何かあるかもしれない。ってことでこれから動画投稿再開していこう。はい、バイバイ。